してビール飲んじゃったの。ね、細いの。ああ、一瞬すげえ暑かったですね。暑かった。ウェーダーとか長靴履いてるから余計だよね。余計ですよね。あんたちっちゃくていいですね。5分と同じやつですか。これ5分と同じやつですか。キャプテンスタッフ。5分あ、キャプテンスタッフ。これキャプテンスタッフ。へえ。塗ってやった。ちっちゃくていいですね。これはフェザーに良さそうだね。いいかな、こんなもんで。焚き付け的な。消えることはないですよ。さすがに。
もうすぐ暗くなっちゃうでしょうね。もうすぐ暗くなってるよこれ。はい。今日の巻き。マキちゃん？マキちゃん？今日の巻きのコーナー。今日のオクラ巻きはこちら。これ今かよさんが間違って飲んじゃうかと思った。あれ、俺缶コーヒー持ってきたっけなっつって。ブラックでストレートで。ストレートで。こいつ何食ったの？いや調味料は何なのかな粉を舐めましましたこの人。やばい。やばい。やばいです。なんかと思った。はいになるやつ。何舐めてんかなと。ちょっとこの辺で、回っていくけど。背中のノコギリ。あれいらないんだ。あれってもともと何ワイヤーかなんかノコギリなの？ノコギリ。切れないでしょ？切れんのかいや、あれ意外といけるっつってた。どっかのサバイバルナイフの背中で普通にノコギリみたいな切れてた。すげえな、使えんじゃんと。ナチュラルです。ナチュラルラバー。始めちゃう？始めちゃおうかな。あ、いい。同じです。こういうのハイボールですか。これ2本もなんだけどたくなっちゃう。急に弱くなった感じですか。いや弱くなったっていうか、調子が悪くなった。そう。なんかね。多分1時間ぐらいでこれ2本飲んで、おい6分言うかもね。言うかもしれない。お酒飲めないんで焚き火の場合だけどナイフを見ながらお酒だったらお酒ならいいですね。ほとんど飲めないから。気ができてきて暖かくなった感じがしますね。石も抱いてきたよ。暖かくなってきました。ちょっと下ろしとこう一緒。